はい、皆さんこんにちは。腕時計のある人生 RY です。いつもご視聴いただきありがとうございます。いやー、もういよいよ2020年も残り2日となりましたね。ということで今回は腕時計のある人生の2020年の振り返りと来年やっていきたいことということについてお話していこうと思います。今日の内容はまず2020年ですね、腕時計のある人生で最も見られた動画ベスト5を発表して、個人的にお気に入りそして見てほしい動画のベスト9を発表します。そして2020年の振り返りをして来年やりたいことと、で最後に大事なお知らせをさせていただいて、まとめというようにしたいと思います。腕時計のある人生とは普段から腕時計のことをとにかく分かりやすく話そうというチャンネルです。で、時計好きの方はもちろん、時計の良さってどこなんだろうと悩んでる方もですね、チャンネル登録していただけたらきっと良さ分かるかなというふうに思いますので、チャンネル登録のほどよろしくお願いします。それでは行ってみましょう。はい、初めになんですけども、皆さん今年どんな1年だったでしょうか。まあ、今年はですね、なんといってもやっぱりコロナですよね。で、本当に今まで前代未聞のような出来事がたくさんあって、非常に大変な1年だったんではないかなというふうに思います。まあ、そうなんですけども、私個人にとったらですね、2020年っていうのは過去30年で一番、成長できた1年だったかなというふうに思います。というのもですね、まずブログですね、ブログをやりました。2019年の一番最後からなんですけども、それを引き続き継続してやっていくことができました。これはですね、本当に論理的な思考とかマーケティング、どうやったらいろんな人に見てもらえるかとか、 SEO ですね、どうやったらこの Google のアルゴリズムの流れに乗れるかとか、あとプログラミングとかですね、今まで経験してこなかったようなことをこのブログで経験したんですね。ということで成長できたかなと。そして YouTube ですね、YouTube といってもですね、まず台本作りからこのように撮影したりとか、この後本当に、動画編集、これが一番ヘビーなんですけど、動画編集をしたりとか、サムネを作ったりとか、プレゼン力とかですね、あとアイデア、発想力、どんな企画が受けるかなとかですね、そういった内容ですね、これも今までの人生で経験してこなかった出来事ですので、非常に成長につながったなというふうに思います。そしてウェブライティングですね、フォルツァスタイルでウェブライティングをさせていただいてるんですけども、これもブログの下地あってこそかなというふうに思います。ブログと、学べるスキルっていうのはほとんど同じなんですけども、これもできてよかったなと、成長したなというふうに思います。で、これっていうのはですね、本当にもう常々思うんですけど、いつも見てくださってる皆様のおかげなんですよね。ブログとか YouTube とかやっててもですね、誰も見てくれないとさすがにですね、モチベーション下がるというか、もうやめようかなっていうふうに辛くなってくるというふうに思うんですよね。なんですけども、ありがたいことにですね、何か投稿するたびにですね、皆さん見ていただいて、でさらにですね、いいねとかコメントを打ってくれてですね、本当にたくさんの応援を背中に感じることができるんですよね。で、そのおかげで、この2020年はこうやって走ってこれたのかなというふうに思います。今年1年間皆さん本当にありがとうございました。で、改めてですね、腕時計のある人生今年できたので、どういうふうにできたのかっていうことを振り返っていこうと思います。このようにですね、私は普段海の上で働いているんですよね。年間の半分以上は海にいるわけです。で、2016年の10月ですね、ロレックスのサブマリーナを手にして、こちらの動画でも詳しく話してるんですけども、腕時計ってなんて素晴らしいんだと本当に感動したんですよね。面白かったです。で、これプライベート用なんですけど、仕事でも機械式腕時計使いたいということで買った時計がセイコーの SKX ですね。2017年の3月です。で、これも感動したんですよね。もうめちゃくちゃ楽しいな時計ということで、このね、情熱というか、時計ってこんなに面白いんだよということを語りたいというふうに思ったんですよ。なんですけど、この素晴らしさをですね、語り合える友人っていうのがいなかったんですよね。当時まだ26歳ですよ。26歳ともなると、時計好きってなかなかいないんですよね。で、そんなこともあってですね、もうひたすらですね、時計のことを調べに調べて、過ごした3年間でした。本を読んだりとかですね、インターネットを見たり、時計屋さんを巡っていろんな時計を見せていただいたりとかですね、もう3年間ひたすらこの、インプットインプットインプットの3年間だったんですね。で、そんなある時ですね、2019年の夏です、
私の職場の後輩がですね、もう本当にゲームオタクなんですよね。ゲームと小説が大好きという人がですね、小説家デビューしますということで、彼のね、あの書いてたウェブの小説がもう大人気で、某大手出版社がですね、小説家デビューすると書籍化されるという話を聞いてですね、もう本当に驚いたんですよね。でそこで彼からですね、なんかこう発信するあの勇気とか良さっていうのを学んだんですよね。で私もですね、やってみようということで、本当にこうやってマニュアルを見ながらですね、ポチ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 ブログを立ち上げました。それが2019年の11月のことです。ここのですね、画像にもあるように最初のヘッダーってこんな感じだったんですよね。今みたいに紺色のあれじゃないんですよ。コーヒーをこうやって本で飲んでる、まあ、なんかこうコーヒーを飲みながら、見てくれるような、そういうブログになればいいなっていうふうに思ったので、こういう背景をさせていただきました。で腕時計購入サポートブログということですけど、腕時計を買おうかなって悩んでいる方のなんかこう参考になるようなページにしたいなというふうに思ってたんですよね。それが2019年の11月です。そしてこの後、新型コロナがですね、世界的に蔓延してステイホームっていうのがしきりに騒がれましたよね。でそれもあって、なんかこう家でできることないかなということで始めたのが YouTube だったんですよね。2020年の3月です。今もそうなんですけど、まあ、スマホ1台でこうやって撮影してですね、その後本当に見よう見まねで、動画編集も一から学んでですね、やっていった。それがこの腕時計のある人生の始まりです。2020年の3月のことです。でそんな腕時計のある人生なんですけども、最も見られた動画ベスト5を発表してみようと思います。もう誰得やねんみたいな企画なんですけど、まあ、ちょっとやってみようかなと。はい、皆さんどんな動画が見られたと思います？第5位、腕時計の格付け表を作ってみたという動画です。13万回ですね。これは私の中で2回目に投稿した動画なんですよね。これがですね、13万回再生ということで非常に見られました。ちなみにバッド評価も一番多い動画というふうになっています。まあそりゃそうですよね、ブランドの優劣をつけるっていうんですから、それはまあ確かにバッド評価多いわなというような感じがします。続いて第4位はダイバーズウォッチベスト10という動画です。これは第11回目の動画なんですよね。これが 14.6万回の再生というふうになりました。続いてベスト3に入る前におまけということで、第1回のですね、記念すべき私の第1回の動画ちょっと見てみようかなというふうに思います。スマホがあるのになんで腕時計をするの？100日後に死ぬワニに似た理由ということなんですけども、19年11月からいやもう恥ずかしいですね。椅子ギーギーうるさいわ。今日からですね、いやちょっとね、今日ねせっかくなんでこの第1回目の動画と同じあの服を着てみました。これからですね、声小さくて聞きにくいですね。いろいろ悩んだこと調べたことをこの動画でまだ BGM の付け方もちょっと分かってないんですよ。でちょっとあの画面も上がってるっていうね。第1回目を始めていきたいんですけども、今日のテーマは今腕時計をする今、はい、まあこんな感じですね。あの今見てもなんていうかダメダメというか恥ずかしいですね、見てて。まあっていうことは、まあ、少しは成長できたのかなというふうに思います。はい、気を取り直して第3位、オンオフ活躍する高級万能腕時計5000という動画ですね。まあ、これは本当に重要のある動画なのかなというふうに思いますね。 18.3 万回再生です。そして第2位、ロレックスおすすめ9000の選び方です。これもですね、やっぱり人気ですね。ロレックス人気を感じる一本というふうになりました。 19.1 万回再生です。そして堂々の第1位は最強のスマートウォッチ G-SHOCK G ライドレビューという動画になっています。これが 23.8 万回ということで圧倒的な1位なんですよね。これ最近出した動画の割にはものすごく見られています。やっぱり G-SHOCK の人気、老若男女誰もが持ってるっていう、やっぱりロレックスとか高級時計ってあの買える層がかなり限られてしまうというふうに思うんですよね。なんですけども G-SHOCK っていうのはやっぱりあの価格帯も安いですし、みんなに愛されてる時計ということもあって広く見られたのかなというふうに思います。続いて個人的にお気に入り見てほしい動画ベスト9ということです。もちろんですね、どの動画も私はもう本当にあの頑張って作ってますので、どれもお気に入りで見てほしいなと
というふうに思います。1本たりともですね、これはちょっとなっていう動画あまりないんですよね。まあ、なんですけども、ここはあえてベスト9に絞って紹介していこうと思います。第9位、腕時計ブランド本拠地巡りの旅ということで、バーチャルで、いろんな Google マップでいろんな時計ブランドの本拠地を見ていこうという動画ですね。これはなんか面白い企画かなというふうに思います。第8位、腕時計3本で最強チームを作る動画です。これもかなり初期に書いた作った動画です。初めてですね、いただいたコメントで春の嵐さんという方がですね、こんな動画が見てみたいというコメントをいただきまして、それで作ってみた動画ですね。で、本当にですね、登録者数がまだ2桁の時、十何人とかの時にですね、この動画を出して、結構よく見られた動画だったんですよね。それからですね、登録者数が100人200人と増えていくきっかけになった動画ですね。本当に自分のこの腕時計のある人生を支えてくれた動画の1本です。第7位、高級腕時計を持って本当に良かったこと3選ということです。ここで高級腕時計とは何ぞやという私の中での、思っているイメージっていうのを語らせてもらったんですけど、まあ、それがですね、良かったかなというふうに思います。で、第6位、ムーンフェイズの特集ですね。これはですね、ムーンフェイズ、まあ、月の動きですよね。月の動きっていうのはこの暦に非常に関係していますよということで、時計と暦、そして宇宙の動きっていう、この月の動きっていうのをリンクについて焦点を置いた非常にアカデミックな内容というか、本当に面白い、個人的に深掘りできた動画かなというふうに思います。第5位、日本人の男性なら高級腕時計を買うといいと思うというその理由をお話しさせていただいた動画です。これもですね、経済とか資産価値とか、それからクオリティオブライフに絡めて腕時計を考察してみた動画です。これもなんかこう私ならではの動画なのかなということで、まあ、気に入ってますね。第4位、クロノグラフベスト5ですね。クロノグラフはやっぱり面白いですよね。本当に各ブランド気合を入れた時計になってますので、その背景にあるヒストリーとかですね、物語っていうのが非常に面白いんですよね。続いて第3位、腕時計オリンピック開幕動画です。腕時計の PV 作ってみたということですね。本当に5分ぐらいの動画なんですけども、今までで一番時間のかかった動画です。2日間ぐらい丸々作業してようやく完成した動画ですね。この音楽と時計をどうやって絡めていくかっていうのが非常に難しかったですね。非常に難しかったんですけども、気に入ったとか作品になってます。ぜひ見てもらえたら嬉しいですね。第2位、宇宙飛行士の腕時計ベスト5という動画です。これもですね、面白いんですよね。宇宙開発とそれを支えた腕時計というところに焦点を当てて作った動画です。そして第1位、腕時計の歴史6000年分をギュッとまとめた動画ですね。やっぱり私は腕時計の特に歴史性を好むんですよね。時計と人類のこの長い年月での関わり合いっていうのが非常に面白いというふうに思っていて、そこに焦点を当てて作った動画です。これもかなり初期なんですけども、気合を入れて作った動画ですので、ぜひ見てもらえたら嬉しいですね。ということで、腕時計のある人生2020年の振り返りをやっていこうと思います。まずですね、ブログはですね、100記事中2020年に作ったのは91記事というふうになっています。続いて YouTube は9ヶ月間ですね、3月30日から12月30日までの丸々9ヶ月間で作った動画は78本動画を作りました。そして総再生回数はなんとですね、270万回再生というふうになりました。これはかなり驚きましたね。こんなに見られたのかと。そして総再生時間はですね、27万時間ですね。合計すると31年分相当ということです。つまりですね、私の年齢とほぼ一緒ですね。私がおぎゃーと生まれてからずっとこの YouTube を休まず見続けたぐらいの感覚というふうになっています。そして、登録者数は 18,531 名と、この撮影時点でですね、いう風になっています。いやー、これもですね、本当にありがたい話なんですよね。この YouTube を始めた時は2020年のこの末日までで、1000人いけばいいなっていう風に思ってたんですよね。まあ、それがですね、1万8000人もの方々にですね、登録していただいて、本当に驚きとともに感謝の念が絶えません。本当にありがとうございます。
それからですね、夏からウェブライティングということでフォルツァスタイルで記事を書かせていただきました。全部で19本の記事を書かせていただいています。ということでこの1年間でですね、合計すると188作品作ったことになるんですよね。これっていうのは2日に1本以上何かしら新しい作品を生み出している、ブログの記事とか YouTube の記事とか、それからフォルツァスタイルの記事とかですね、まあ、2日に1本以上本業をやりながらですね、何か作品を生み出すって結構ハードだなというふうに思いますね。うん、それぐらいなんかこう駆け抜けたというか無我夢中になって何かこう作っていた1年なのかなというふうに思います。なんですけど全然きついっていうことはないんですよね。むしろ楽しくって、もうどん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 作りたい、やりたいやりたいっていうようにですね、こういうもう作りたいという創作意欲が次から次へと湧き上がってくる感覚なんですよね。なので来年も引き続きやっていこうかなというふうに思います。それからですね、私の腕時計コレクション事情なんですけども、ちょっと実物を見せたかったんですけど、私まだホテル暮らしなんですよね。日本に帰ってきてからもまだ自主隔離期間中で家に帰れてないので画像ですいません。現在ですね、機械式腕時計はこちらの5本を所有しています。プライベート用でロレックスのサブマリーナ、フォルティスのクラシックコスモノット、それからブライトリングのナビタイマー、会場勤務用に SKX007 と00011という時計でもこちらの5本を持っています。そして2020年はこの G-SHOCK の GBX100 という時計を加えましたね。それからですよ、30歳のこの記念時計、これですね、無事、受け取ることができそうです。ですのでこれのですね、開封動画を2021年の1月2日に公開しようかなというふうに思っていますので、皆さん本当に大変長らくお待たせして申し訳ございません。なんですけどついにですね、手にすることができそうですので、1月2日を待っていただけたらなというふうに思います。ちなみに候補の時計は9本あったんですけども、こちらの動画ですね、こちらの動画の中からいずれか1本をですね、オープンして、公開動画しようかなというふうに思いますので待っていただけたらなというふうに思います。それからですね、来年2021年は2本の時計を買おうかなというふうに思っています。一つは仕事用の時計、会場勤務用の時計、それからもう一本はプライベート用の時計を1本買おうかなというふうに思っています。こちらの動画でも話している通り、私は鉄の掟で1年に1本まで、そして1ブランドで1本までというですね、鉄の掟があるんですけども、まあ、仕事用の時計とかもらい物の時計っていうのは、まあ別枠で考えているので2本買おうかなというふうに思っています。続いて来年やりたいこと、2021年のコンセプトはですね、腕時計のある人生 3.0 へのアップデートということです。これ何かというと、腕時計のある人生 1.0 はブログでした。それから 2.0 は YouTube ですね。じゃあ 3.0 何をするかっていうとですね、画面から飛び出ようということをテーマに活動していこうかなというふうに思います。具体的にはどういうことかっていうと、腕時計対談の企画をやってみようかなというふうに思います。これ何かっていうとですね、ゲストをお招きして、その人のですね、腕時計コレクションと人生に焦点を当てて、こう根掘り葉掘り聞いていこうかなっていうような企画です。これはできればオンラインっていうよりもフェイストゥーフェイスで会って、こうやってこうインタビュー形式でその人のコレクションを見させていただきながら、その人の人生のどのタイミングで時計を買ったのか、でその腕時計とどんな思い出があるのかとかですね、このチャンネル腕時計のある人生ですから、時計と人生に焦点を当てた対談企画っていうのをやっていこうかなというふうに思っています。続いて実機レビューですね。私ですね、コレクション数が比較的少ないですので、実機レビューというのはなかなかできないんですよね。まあ、なので、視聴者の方々にですね、お借りしたりとか、もし可能であればお借りしたりとかですね、どこか時計屋さんとコラボなんかできたらいいなっていうふうに思ってるんですよね。まあそういって実機を借りてきて、まあ、こう実機をあれこれレビューして、その魅力を最大限に伝えられるような動画を作ることができたらなというふうに思っています。それから取材ですね。これは本当にいろんな時計ブランド屋さんとか時計屋さん、それから工場とかですね、博物館なんかに行かせていただいて、その子の魅力とかなんかを伝えることができたら、なんかこういいなっていうふうに思ってるんですよね。それからグッズ制作です。あ、こんなグッズがあったらいいのになっていう結構あるんですよね、アイデア。なので、あったらいいなっていうものを実際に形にできればいいなっていうふうに思っています。そしてオフ会。
時計市場、それから時計のプレゼン大会とかですね、まあ、そういったこういろんな人を集めての企画なんかもできたら楽しいなというふうに思います。まあ、これはですね、コロナの兼ね合いもありますので、できるかどうかわからないんですけど、まあ、こんなことも頭の片隅にはあったりします。で、時計市場、まあ、オフ会はなんとなくわかりますよね。なんですけど、時計市場は何かというと、時計を売りたい買いたいというのを皆さんあるというふうに思うんですよ。なんですけど、それをですね、まあ、一堂に会していろんな時計コレクターとかですねを集めて、この時計を売りたい、まあ、時計のフリマっていうか、時計の市場っていう感じですね。で、まあ、そこで、まあ、いろんな売買をするみたいな、そんなのできたらいいんじゃないかなというふうに思います。それから時計のプレゼン大会、何かっていうとですね、まあ、いわばこのチャンネルも時計のプレゼンをしてるわけですね。で、これってすごく楽しいんですよ、やってて。で、なおかつ時計の理解も自分で自分の理解が深まるので、これや大会にしたら面白いなというふうに思うんですよ。まあ、例えば10人とか集めて、それぞれの時計のいいところとかをですね、まあ、プレゼン大会みたいな感じでやれば、本当にその方にとっての、なんかこういいフィードバック、ビジネスにも活かせると思いますし、その方にとって発表者に対してとてもいいフィードバックもあると思いますし、聞いてる方も聞いてる方で新しい発見があって非常にいいというふうに思うんですよね。ウィンウィンだというふうに思います。なので、こんな大会開催できたらいいなというふうに思います。それからですね、グッズ制作の一例ですねを紹介していこうと思います。例えば最強の腕時計ケースとかですね、斬新なナトーストラップとかですね、腕時計が映える服とかですね、腕時計が映えるアクセサリーとか、腕時計のスタンドとか、腕時計の保険とかですね、腕時計のメンテナンスセットとか、腕時計の思い出を共有するアプリとかですね、腕時計が映える本とかですね、腕時計のある人生の本とかですね、まあ、これ何かというと、インタビューをどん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 やっていって、それを一冊にまとめたような本ですね。そして腕時計好きが集まるスペースですね。例えば腕時計のインタビュー企画をやろうと思っても集まる場所がないんですよね。その度にレンタルスペースを借りないといけないんですけど、だったらもういっそのことをレンタルスペース作ってしまえばいいんじゃないかと。で、自分が使ってない時は、腕時計好きの方を中心にどなたかにお貸しすると。で、それはもう腕時計が非常に綺麗に見えるようなシチュエーションを、もう万全な照明とかですね、背景とか雰囲気を作り込んでおくと、まあ、そんなスペースがあったら皆さんがオフ会とかするときに非常にいいんじゃないかなと。そういう腕時計好きが集まるスペースが、場所があったらいいんじゃないかなというふうに思ってます。ただしですね、これ全部ですね、頭の中には基本的な構想も全部練り上がってます。練り上がってるんですけど、これ自分一人じゃ無理なんですよね。時計ケース自分一人で作ろうと思っても作れないですし、協力者が必要になってきます。なので、ここに求む協力者というふうに書いています。概要欄にですね、メールアドレスを載せておきますので、ぜひですね、協力してくださる方はですね、企業さんとかですね、いらっしゃいましたら、メールをいただけたら嬉しいです。ぜひ一緒になんか来年できたら嬉しいなというふうに思います。で、それのですね、まあ、作る過程とかもですね、動画にして視聴者さんの意見も取り入れながら、みんなでですね、いいものを作っていけたらいいなというふうに思うんですよね。そして時計好きの皆さんのですね、クオリティオブライフをさらに上げようじゃないかと、そういったような構想を考えています。さらにですね、動画のクオリティどんどん上げていきたいなというふうに思います。まあ、これ今ホテルなんであれなんですけど、自宅に帰るとですね、背景があんまかっこよくないんですよ。なので、背景をきれいにしたいなとか、機材を揃えたいな、照明を良くしたいなとかですね、トークをもっと磨きたいなとかですね、動画のクオリティを上げたいなというふうに思います。それからサブチャンネルの開設をどうしようかなというふうに思ってるんですよね。まあ、需要があればやってみようかなというふうに思います。で、そう、話す内容何かなって考えたら、まあ、他に好きなことですね、まあ、車とかバイクとか好きですし、あとはお気に入りのアイテムとか、あと映画とかアニメ私大好きですので、映画とかアニメのことを語りたいなとか、あと海外の生活どうなんですかと、海外での生活ぶりとか、あと日本人と外国人の違い、考え方とか、仕事の仕方、まあ、私ね、年間の半分は海外で働いてますので、よく見えるんですよ、日本人と外国人の違いって。で、その辺を語れたら面白いかなと。それから海の上での生活ってどうなってるんですかとかですね、海外旅行僕よく行くんですよね、まあ、そういった旅行話、
それから英語をどういうふうに学んだのかとかですね、資産運用をどういうふうにしているのかとかですね、仕事術ですね、まあ、本当に海外で仕事してると本当になんかこう全然違ってくるんですよね、まあ、そういう仕事術、貴重な体験とかですね、私結構貴重な体験させていただいていること多いなというふうに思うんですよね、まあ、例えば非常に大きいビジネスアイデアコンテストで優勝したりとか、地元の成人式で司会をしたりとか、それから、風でですね、日本からハワイまで、この風で船をみんなで操ってですね、片道1ヶ月間かけて太平洋を横断するとかですね、アメリカ大陸を車で横断するとかですね、まあ、そういう貴重な体験いっぱいしてるんですよね、まあ、そんな貴重な体験談なんかも話せたら面白いなというふうに思いますし、あとは今 YouTube やってるやり方、何かやりたいなと思ってるけどもやり方わからないという方に向けてこういうふうにやったらいいよみたいな話とかですね、あと個人的に名言って大好きなんですよね、いろんな方の名言で自分の思うこととかですね、そういった名言集みたいないうのを話せたらまあいいかなと。でサブチャンネルですので、であんまりこだわった動画を作らずに雑談ベースでできたらなというふうに思います。それから引き続き動画の制作ですね、今ですね数えたらネタのストックが120本以上あるんですよ。 ありがたいことに皆さんからいろいろリクエストいただいて、その度にメモしてますし、あとパッとひらめいたら、まあ、メモとかしてるんですね。そうするとどんどんネタが溜まっていくんですよ。で今120本あるので、これもですね来年1年間で消化できるかどうかわからないんですけど、まあ、引き続き動画を制作していきたいなというふうに思います。はい、ということで大事なお知らせです、まあ、パートナー募集というふうに書いてるんですけども、個人の皆様ですね、先ほども話した通り腕時計の対談企画やっていきたいなというふうに思うので、まあ、できれば首都圏でお会いできたらなというふうに思います。で首都圏であって、まあ、こう時計のコレクションをお持ちしていただいて、一緒にコレクション見たりとか、この時計を何で買ったのかとか、いいところどこですかとか、特に気に入っているモデルなんですかとか、なんでこの時計買ったのかとか、そういった人生と腕時計にフォーカス当てる企画をできたらなというふうに思います。それから実機レビューですね、もし皆さんのお持ちのコレクションの中でレビューで貸していただけるものがあれば、まあ、郵送か手渡しかちょっとその辺を相談、要相談なんですけど、協力させていただいたら嬉しいなというふうに思います。で協力していただいた方にはですね、実は腕時計のある人生ステッカーっていうのを今作ってます。でまだ実物受け取ってないんですけど、実物を受け取ったらお渡ししようかなというふうに思います。それから名刺っていうのも作ったんですよね。ここです。こんな感じで名刺も作っていますので、お返しするときにちょっとありがとうございましたということで、まあ、プレゼントになるっていうかあれなんですけど、まあできたらなというふうに思います。でそれから企業とか法人の皆様ですね、まあ、このチャンネル見ていただいてるかどうかわかんないんですけど、本当にですね実機レビュー企画、まあ、コラボなんかできたらいいなというふうに思いますし、取材に行かせていただいたりとかですね、グッズ制作を一緒にできたら嬉しいなというふうに思いますので、よろしくお願いします。でただですね、これっていうのはお互いにですね時間とかお金とか人的資本を使うことになるので、条件が折り合わない場合もあるというふうに思います。例えばですね、いついつどこどこで会いたいとなった場合に、お互いに交通費を出していったりとか、それからお互いに時間を消費して使うわけですよね。なので折り合わないと破談になるっていう可能性も十分にあるというふうに思うんですよね。なのでその点はご了承いただけたらなというふうに思います。なんですけども、まあ、ひとまずはですね、気軽に概要欄にあるメールアドレスまでご連絡いただけたら嬉しいですね。なのでよろしくお願いします。はい、ということで2020年のまとめです。過去一番ですね、充実した年になりました。できないことができるようになったかなというふうに思います。そして新しい世界を知ることができるようになりました。まあ私ですね、海で働いていますので、これやってなかったらですね、海しか知らなかったんですよ。なんですけど、本当に海と真逆の世界、こういったインターネットの世界に来ることができた、クリエイティブな世界を知ることができたっていうのは、本当に大きな成長になったかなというふうに思います。で、これもですね、本当にいつも見てくださってる皆様のおかげなんですよね。それからコメントとかいいねとかで応援してくださる皆さんのおかげです。本当に1年間ありがとうございました。またですね、来年もいろいろなアイデアで楽しい企画を作っていきたいなというふうに思いますので、どうぞ2021年もよろしくお願いします。また来年、ありがとうございました。